何にせよさ、元気に育ってください。母の願いとしてはそれだけだよ。おーい、おっと、外ではちゃんとしまっとけよ。いや、ダメだ、危なっかしいこの子。ルビーはおっぱい好きだね。こいつ、行ってくるね。だけどこの子たちをいい学校に入れたり習い事させたり、今のままじゃこの子たちを幸せにできない。あ、レッスン行ってきます。いい子にお留守番しててね。なんだあの赤ん坊、おたげ撃ってるぞ。ニュージとは思えないキレだ。うちの子、してよしよし。ママすっごい、代わりにと言っちゃなんだ。そうだ、ね、愛に仕事を振りたい。何が嘘なのかわからない。よしよしして。うん、よしよし。ママ、そこの振りちょっと変。武道館の時もっと手高かったよ。あれ、もしかして私のライブ映像見たの？よく覚えてるね。転ぶのを怖がったらもっと転んじゃうものなんだよ。もっと堂々と胸を張って立つの。大丈夫だよ、ママを信じて。いいですか、二人とも。どうしてもと言うから連れて行きますけど、現場で愛さんのことママなんて絶対に呼ばないでくださいよ。私の子供という設定を忘れないでください。はいはい、ママママ、なでなでして。私もして。ママ、ママ、お小遣いちょうだい。本当にうちの子になりませんか？なんて作品に出るの？今日は甘口でって作品、少女漫画原作ね。アクアの部屋にあるやつ、あれ面白かった。勝手に読むな。あ、ロリ先輩。何のよ。夏にただ猫を追いかけてきたらお前がいたから。何それ、喧嘩はやめて。なんていうかひどいね。ストレートに言いすぎよ。星野ルビーさんのお電話でよろしいでしょうか？はい、星野です。ああ、そうですか。ありがとうございます。ルビー。ダメだった。現実はそういうものよ。ルビーを娘だと思って育ててきた。この子は絶対守ってみせる。でも、娘だからこそ、ルビーの気持ちは止められない。なら、そのグループに入るのはやめなさい。本気ならうちの事務所に入りなさい。いちごプロは十数年ぶりに新規アイドルグループを立ち上げます。スカウトさん若いし、タチの悪い勧誘かと思っちゃいました。タチの悪い悪夢だわ。呼ばれた時はいろいろ覚悟してたけど、よくやったわ。アクア、誇らしいわよ。他人に興味なさそうにしてちゃんと見てたのね。私はまだ子供たちに愛してるって言ったことがない。その言葉を口にした時、もしそれが嘘だと気づいてしまったら、そう思うと怖いから。だから私は今日も嘘をつく。嘘が本当になることを信じて、その代償がいつか訪れるとしても。ルビー、アクア。
愛してる。